大阪北区、大淀南なにわ割烹のぼるの店主落合です。今日はちょっと変わった、夏にぴったりのおそうめんなんですけども、豆乳を使いましたおそうめんを、させてもらおうかなとちょっと思ってます。今日は基本的に、スーパーすぐ皆様がお買い求めやすい食材で、作らせてもらおうかなと思ってます。なのであえて市販のそうめんだしをベースに、作らさせてもらってます。今回は、おそうめんだし、2倍の濃縮タイプですね。こちらカツオの、追いがつおをしたいのでちょっと、鍋に移していただいて、温度を上げていただきます。完全に沸かしてしまってカツオを入れてしまうとカツオも沈まないですし、えぐみしか出ないので、ちょっと周りに花が立つぐらいですかね、ちょっとプツプツプツっと泡ができるぐらいで、鰹節を入れたいと思うんですけども、そのままどさっと入れてしまってもいいんですけども、ちょっとまあ一手間というか、リードペーパーですね、家にもあると思うんですけど、こういったものに包んでいただくと、あとこさなくていいというか、もうあと引き上げるだけでもいいので、まあ、ご家庭でしたらよく市販でなんていうんですかね、お茶の袋っていうんですかね、ああいったものに鰹節が包まれたものを売っていると思うので、まあ、それで全然十分だと思います。だいたいこれぐらいの温度で、80度ぐらいになっていると思います。この時に入れてあげます。まあ、入れた状態でもう急冷してあげてください。冷たくすぐに火を止めてすぐ急冷でいいんですか？はいで大丈夫です。全然冷めた状態でもずっと入れっぱなしで全然大丈夫です。冷ましてる間に、ごまですね、当たり鉢にごまを入れて潰していきます。潰すことによって、ごまの香り風味が、より立ってごまの味が香りが強調されますので、まあ、手間を惜しまずっていうところでちょっと、まあ、軽くでもいいので吸ってあげてください。もうすぐすれますので、これぐらいすれたら白味噌、先ほどの、そうめんだし追いがつおしたものですね。これもう追いがつおなのでぎゅーっと絞ってあげてください。普通1番だしは絞ったらダメって言われるんですけど、2番だしはもう大丈夫です。濃いかつおの香りをつけたいので、先ほど白味噌、ごまをすって白味噌を入れた当たり鉢、あまり入れすぎると馴染みが悪くなるので、少量だけ入れて当たり鉢ですって白味噌も溶かすのが目的ですので、滑らかになるまで優しく一回もここまで馴染んでもらったら、あとはもう大丈夫です。あとはもう全部入れていただいて、私も全部入れていただいて軽く混ぜてあげると、もうすぐ白味噌は馴染みます。分量通りの豆乳の味が本当にお好きな方は水ではなく水の量をもっと減らしていただいて、豆乳の量をその分増やしていただいたらもっと、豆乳の味は濃くなります。その代わりコクがすごく出てきますので、ちょっと夏らしいすがすがしさではなくて、ちょっと濃いめの味に変わってきますので。今回ぶっかけですけど、はい、つけで食べる場合でしたら、もうそのお水はもうないとか、そのぐらい、まあその時でも1対1対1で大丈夫です。でお水入れます。でもこれでもかけだしは完成です。おだしやっぱり冷たく冷やした方が美味しいので、冷蔵庫とかそういったところに、入れて、しばらく冷ましておいてください。でまあそうしている間に、お野菜ですね、お野菜の下処理にいきたいと思います。夏ということでちょっと爽やかなお野菜をご用意させていただきました。まずは大葉、半分に切って重ねます。でもうあとはもう刻むだけです。これできたら一回水でさらしてあげてください。大葉もアクが強いものなので、このままで置いとくと色が変わります。なので一度氷水で一回水でさっと洗うように、これでも色は変わらないと思いますので、とりあえず、さっと洗って揚げといてください。お次に、みょうがですね。みょうがも細かく切りたいなと思うんですけど、僕たちはよくこれをこのままトントン刻んでいくんですが、安定が悪いので縦半分に割っていただいて寝かして、でまあここちょっと汚いので、あとはもう
刻んでいくだけです。色合いもね赤いからちょっと添えるだけでも全然華やかな感じで綺麗になりますから。でこれも同じように水でさっと洗います。でもうあとはもう水を切ってあげてください。あんまりつけちゃうと風味も飛んじゃいますし水っぽくなりますので、今もうこれもう掃除した後なんですけども、板ずりお塩で軽くして、もうこのイボイボとかよくついてるんですけども、それを落として汚れも落として水でさっと洗ってください。この先のこの色が濃いところは苦みが強いのでこう味の邪魔になるんですよね。なので僕たちはよく先っぽだけ剥いて、もうご家庭ではもうかつらむきするようにこうやって剥いてくれたらいいと思います。半分切ります。この種をスプーンでもいいので軽くこするように。であとはもう刻んでいくだけなんですけど、みょうがとかと同じように細かく刻んでしまうと、歯ごたえがなくなってしまうのでちょっと気持ち厚めに、もうきゅうりは落とし切りでいいです。刻み終わりましたら 2% の塩水ですね、こちらにつけていきます。要するにきゅうりもみですよね。もう軽くなじましてあげて、この状態でしばらく置いといて、しんなりするまで置いといてあげてください。タコですね。タコはもう市販のボイルのタコがスーパーに並んでると思いますので、あとはもうお好きな、大きさに切っていただいていいと思います。こうやって波形に切ってあげるとタレがよく絡む。切り方で言えば押す引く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 押す時と引く時と角度を変えてあげる。この間隔が細かければ細かいほどこの切り口の断面の波がもっと細かくなります。もしよろしければ、チャンネルの登録、ご視聴のコメントなど、いただけたら、いいかなと思います。僕もちゃんと読みますので、よろしくお願いします。豆乳で、結構淡白な味というか単調な味なので、こういうものをちょっと途中から入れるとさらに味が変わって美味しいですよっていうご紹介を。和ではなくてイタリアンかな、ちょっとオリーブの風味が強いものになるんですけども、オリーブオイルと、果実酒レモンとかすだちですね。今回うちが用意したのは、柚子酢ですねの、ドレッシングになりますと、鶏のささみ、バジルでミニトマトでちょっと少量のニンニクになります。これも筋はもう取ってあります。少しお塩をします。下味なのでこのお塩した状態で、20分から30分ぐらいちょっと置いといていただけるとお塩が馴染んでくるかなと思います。トマトを湯むきしたいなと思います。トマトはもうヘタ取って、ちょっとここの十文字入れてあげると剥きやすいかなと思います。沸いたところに、バット入れて、だいたい3秒ぐらいですかね、123として、ですぐ冷水に取ってください。冷水に取りますと皮が張りますので、剥きやすくなるかなと思います。こんな感じでスルスルと剥けていきます。先ほど30分経った、ささみを1回入れます。でこのままずっとぐらぐら沸かしちゃうと硬くなっちゃいます。1回入れて1回収まりますよね。で再びちょっと沸き始めた時に止めてください。で、蓋、アルミでも今回アルミにします。熱が逃げないように保温してするのが目的なんですけども、蓋していただいて、この状態で4分間放置しておきます。それで4分経ちましたので確認していきたいと思います。この時点でちょっと割って分かりますよね、火が通ってる。
もうこの状態でもしっとりと仕上がってますので、一回さっと冷水落とします。あんまり落としすぎたら下味でお塩も加えてますし、水っぽくなっちゃいますので、もう粗熱だけ取れたらいいかなと思いますので、リードペーパーなので、ちょっと軽く、まだちょっと粗熱はあるんですけども、もう大丈夫です。こうやって手でちぎるようにほぐしてあげてください。もう柔らかいのですぐほぐれていくと思います。ゴロッとした感じで、やってあげる方がそうめんとも食べやすいかな、箸でつかみやすいかなと思います。で、先ほどのトマトですね。トマトも4つ割りでバジルですね、こちらももうちぎりながら大胆に入れていってあげてください。もうバジルはもう本当にお好みの量でいいと思います。苦手な方もいらっしゃるかもしれません。その時は、別になしでも全然大丈夫だと思いますし、和風に仕上げたいなと思うのでしたら木の実とかでも大丈夫ですし、全然このドレッシングだけでもすごく美味しいので、いろいろ使い勝手はいいかなと思います。油お酢入ってますので日持ちは全然します。常温で大丈夫です。冷蔵庫に入れとかなくても常温で、瓶とかそういったものですね、入れといて保存しといても全然持ちますので、もう軽く焼いてください。そうめんを湯がいていきたいなと思うんですけども、ちょっとしたことなんですけど、ちょっとお酢を入れてあげてください。知ってはる方もいらっしゃると思うんですけど、ほんと少しでいいです。こうすることによって、そうめんの小麦粉が、化学反応っていうか起こして、ちょっとコシのある弾力性のあるおそうめんに仕上がります。もう本当に試してもらったら歴然としてわかると思います。でもうたっぷりのお湯の中に、入れていきます。入れたらさっとほぐしていただいて、ちょっとお湯の中で踊るような感じでずっと火の強さを調節してもらったらいいかなと思います。時間が経ちましたので、ざるにあけます。氷水、ここでもしっかりと、本当に冷やすっていう意味もあるんですけども、そうめんの周りについている小麦粉とかを洗い流す気持ちでしっかりと洗ってあげてください。ちょっと分かりますかね。お酢入れたことによって、おそうめんの色がちょっと濃くなってるのが分かりますかね。そうめんが湯がき上がったので、仕上げていきたいなと思います。先ほどの、刻んで水でさらした大葉と、みょうが、水で、氷水で締めることによってちょっとシャキッともしてきます。みずみずしくもなっています。で、きゅうり、こちらも、ずっとつけてたので、ちょっとしなっとしてきます。ぎゅーっと絞ってください。水気が残るとね、せっかく味付けしたお出汁も水っぽくなってしまいますので、冷たく冷やしたそうめん切ります。こういう野菜とか夏野菜を盛ると彩りが綺麗で、それだけでも涼しそうですよね。合わせたお出汁、こちらも冷たく冷やしていただいて、こちらも容器に移しておくと、1週間は持つと思いますので。
ちらでそうめんは完成です。いただきます。食べっぷりがいいね。もちろんです。江戸っ子みたいなそばのような食べ方で。すすります。すごいしそとみょうがが爽やかで、爽やか。はい、夏感じますね。で酢入れるとほんまそうめん全然違いますね。喉越しがめちゃくちゃいいです。もっちりとして歯ごたえも良くなるし、豆乳もいい仕事してる。はい、すごいあっさりで、追いがつおもしてるからはい、ね、ちゃんと和風のお出汁になって、市販のめんつゆとは思えない感じですね。ちょっと味変します。ちょっと変えてみて。夏らしくバジルとそうです。トマトとで柑橘系のお酢を入れてるから結構だいぶ爽やかに食べれるんじゃないか。全然変わりますね。変わるはい、ね。オリーブオイルが効いてるからちょっとオイリーというか油っぽい感じもあるかもしれないけど、でもやっぱり、うん、バジルとかこの豆乳とかであっさりはすごい食べれるんで、そうすごいもっと夏らしくなった。ヘルシーアスリート長谷川さんにはもってこいのそうめんですね。食べっぷりが CM みたいでいいですね。食べっぷりだけはいいって言われるんで。お店の場所は、梅田から徒歩10分から15分弱圏内で、ウエスティンホテル、のふもと、すぐ真下で、お店を構えさせてもらってますなにわ割烹のぼると言います。アラカルトはやってないんですけども、コース料理、お任せコースしかやってませんけども、歳時期を、大事にするような形でストーリー性のある料理を自分なりに考えて、頑張ってますので、もしよかったら、お食事一度来てみてください。